エビバリシテゲナベイベーアローハー。今日の今県ハワイライブです。はい、今日ですね、2020年12月の16日水曜日はヒルトンハワイアンビレッジ、昨日再オープンしたヒルトンハワイアンビレッジ、どんな様子になってるか見に来ました。はい、今日のねお天気なんですけど、すっごい青空広がってます。お、ちょうど飛行機飛んでる。仕込みバッチリですね。はい、ただね今日ねちょっと風強いんですよね。で、今県の家から実は海見えるんですけど、今日波あんまないんですよね、やっぱね、サウスショア。はい、ただねこの青空やっぱすごい気持ちいいから、すごいやっぱり今日は絵になるな。はい、ということで、ここねヒルトン前の賢像、早速ヒルトンに泊まっている観光客の人とか、ホテルから出たりとか、いろいろ、この周りね歩行者の人たち目立ってます。じゃあね、今ね今県道今日押してるんですけど、ヒルトンといえばね、ここのねなんか小川みたいになったとこすごい気持ちいいですよね。はい、そこにちょっと行ってみましょう。はい、ここなんですけど、皆さんよくねこの賢像の裏で写真撮ったりとか、このね滝みたいになってるこの噴水なのかな、これずーっとねホテルで、ね、閉まってる間もずーっと水出てたんですよ。なんで水苔みたいなちょっとついたりしてるんですけど、ここ結構ね水もちょっと緑っぽくなったんですけど、やっぱりオープンに伴ってかなり綺麗になってます。すごいね。はーい、すごいでしょ。ヒルトン泊まったことないでしょ。ここ懐かしいですよね。はい、じゃあですね、こんな感じで、この場所なんかいよいよ蘇ってきたぜハワイって感じだよね。はい、じゃあですねホテルの中、撮っていきましょう。じゃあ一回切ります。後ほど。はい、皆さんホテルの入り口です。はい、ちょうどね今信号青なんですけど、歩行者信号青なんですけど、渡るのではなくてここの、車のね入り口のところヒルトン走ってっていきましょう。今日も今県号大活躍だぜって感じね。はい、このカリアタワーの方なんですけど、ヒルトングランドバケーションの、管轄になってますね。で、まだねホテルオープンしてません。はい、でちょうどこうやって見えるんですけど、自転車こういうギャップがね。はい、こちらのねヒルトンのレインボーバザール、いろんなお店とかレストランが集まってるとかなんですけど、このロッキージャパニーズ駅はまだね開いてない様子ですね。マーティン&マッカーサーも昨日見たんですけど、近日オープンというふうになってました。あ、はい、ごめんなさい、開いてます。はい、もうオープンしてますね、ごめんなさい。はい、すごいお客さんいるね。はい、あー、こちらのねホノルアサーフカンパニーもお店開いてますね。中まで入って本当はちょっと見たいんですけど、ホテルのバーって様子を皆さんに見せたいんで、このまま今県号、ここを走っていきます。はい、彼ねずっとセキュリティでね、このねホテル休業の間ずっと見回してたんですよ。今県も何回かねホテルに近づいたらね、君は何だとかっていろいろね質問されたりとかしてね、ちょっといろいろ話をしてた仲良しになった人です。はい、お、ここのお店も開いてますね。お、ここもクレイジーシャツ開いてるね。はい、ということで、お、そうそうそう、ルイ・ヴィトンも実は開いてるんですよ。はい、来ました来ました、フロントデスク周り、ほうね、いいね。はい、でここねラパーズアイスクリームなんですけど、さすが開いていて、ああやってねもうすげえ人気ですよ昨日から。はい、ここねほらいつも混んでる時ここまでずっと行列できるでしょ、オーダーする人たちね。いや、再オープンに伴ってこのクリスマスリースとかねつけててね、なかなかやっぱりいい雰囲気ですよね。で、グランドワイキキアの方なんですけど、ちょっと見に行ってないんですが、どんな感じでしょうね。それはきっと枠乗りさんとかがレポートするんじゃないですかね、明日からね。はい、じゃあフロントデスク周り、ちょっと今県号を押しながら行ってみましょうか。はい、
いやいや、やっぱりこうやってね、レインボータワーをここからこう見上げて太陽ギラギラ、これが一番ヒルトン絵になるよね。ほんとね、超テンション高まるでしょう、ヒルトンに泊まる人がここに来た時に。はい、こうやってクリスマスのリースも飾られていて、なかなかクリスマス気分満線、あ、満、なんつうの、満タンっていうの、満載っつうの。はいはい、ここがねクリスマスツリーです。自転車を押しながら行っていいのか分かんないけど、はい、クリスマスツリーまた見ながら一周してみようか。この間どこでやったんだっけそれ。あ、そっかそっか、ロイヤルハマイアンセンターでやったんだっけ。はい、こんな感じですね、すごいすごい。はい、フロントデスクも活気戻ってきましたね。チェックインのお客さんとかたくさんいます。いやいやいや、ヒルトンがオープンするとやっぱテンション上がるよね。おお、いいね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 。はい、いやー、まあけどまだなんか全盛期の頃のこの車止めにいっぱい車が止まってたヒルトンとはまあ程遠いですけど、こうやってオープンしたってことを喜んでいこうね。こういう幸せのね積み重ねがね、どんどんいいよね、ハワイもね。お、いやいや、今日もなんかサービスショットになっちゃったね。はい、ということでね、ルイ・ヴィトンオープンしてます。この滝もね、ずっと多分出てたと思うんですよ。ただホテル開業じゃなくて、ホテル閉めてた時はここまで来れなかったんで、この滝は流れてたかどうか分かんないんですけど、ずっと流れてたでしょうね。はい、あ、No, just fine, just fine. Thank you so much. OK. はい、Need to help って言われちゃいました。はい、ルイ・ヴィトンです、開いてます。はい、じゃあここからですね、ずっと自転車で押していくのもあれなんで、ここで一回車道にまた出ましょう。この人たちも宿泊の人でしょうね。はい、ミリタリーのバッグ背負ってるんで、そういうミリタリーの方かもしれません。はいはい、ということでですね、もう一回行ってみましょう。いやいや、この木漏れ日いいね、ヒルトンのこういうところテンション上がるよね、ほんとね。はい、はい、ということでですね、ヒルトンハワイアンブリッジ、活気を取り戻して再オープンということで、いいですね。はい、ということで、最後はですね、じゃあここからレインボータワー見上げて、はい、All right. What are you doing? Hi. So, thank you so much. Mahalo, shikara, baby. Bye.